遅いな。約束の時間は間違っていないはずだが。こんにちは。ん？ああ、こんにちは。確かパメラさんだったかな？あなたは確か、ジオさん？おじさん？どっちだったかしら？ジオだ。私に何か用かな？ロルナに伝言を頼まれたの。悪いけど、今日は行けなくなったって。そうか。都合が悪くなったのかな？都合が悪くなったっていうか、爆発したっていうか。爆発？結構派手にやらかしたわ。顔も真っ黒になってて、最初ロロなって気づかなかったし。まあ彼女が無事であれば何よりだが。私は残念だわ。ロロナも幽霊になればもっと一緒に遊べるようになるのに。そうなったら私が困ってしまうな。さて、あら、どちらへ？片付けの手伝いにでもな。男手があった方がいいだろうし、君も一緒にどうだ？遠慮しておくわ。お洋服が汚れちゃうもの。それは残念。ではまた。はあ、フラスコもビーカーも全滅。全部買い直さないと。天井の穴も埋めなくてはいけません。こっちの方がよりお金がかかります。天井はそのままでいいよ。どうせまた壊れる気がするし。最初から壊れること前提なのはさすがにどうかと思います。おい、生きてるか。手伝いに来たぞ。あー、ジオさん、すみません。王様に片付けの手伝いをさせるってよく考えたらすごい話ですよね。気にするな。王様扱いしてほしかったら街なんか出歩かず一日中椅子でふんぞり返っているさ。あまり喋っていては日が暮れるな。夜までには何とかしてしまおう。